況ですが、本日から明日にかけましては、北日本では日本海側から接近してくる低気圧、三陸沖から関東沿岸では本州の南岸を東に進む低気圧の2つの低気圧の影響を受けまして、本日の出港から明日の入港までの長時間におきまして波浪のやや高い航海となり、船体の大きな揺れが続くことが予想されます。